Welcome to my channel. This is Sam, and I just killed a mosquito. And I'm playing Fate Samurai Remnant. In the last video, we saw that the Uchi Mikado guy just gathered his forces of rogue servants, and he is planning something. I'll just skip this part because this is just the recap. This is this Uchi Mikado guy that used that spell, and you can see the heroes that fell under his spell. This berserker, that lancer, that Arya girl, that arrow guy, that mysterious old guy, and the assassin. The six heroes fell under his spell. しかし、聖杯戦争、かように容易なるものか。サーヴァント6機が英傑の首輝を逃れたは了解であったが、 Then I have to fight all six of them again. まだ7機が残っている。集って、こちらに襲い来れば、勝敗は覆るぞ。であろうな。お前の記録を頼らずとも分かりきったこと。しかし、案ずる必要はない。 先々の策もなしに手駒を集めるものか。まあ、勝手にするといい。僕は僕の好きにさせてもらおう。さて、15機目はいずこか。こたびの儀、マスターに貸し付く7つの魂のみでは足りぬ。最後に訪れし、尊き魂をもってこそ、英傑は完成する。 Unfortunately, the last guy, last heroic spirit is with us. That girl who turned Lori into a pig. My first job is to check the digressions, if any is happening. So, he was brought to Lori's house. Yui Shusetsu. And he does not look happy about it. Oi, mate! だがまだ無理だ。休んでいろ。構うな。私は行く。やめておけ。ライダーやハグレに殺されるぞ。魔術にはそう詳しくないが、傷のある体では自在には震えまい。いらぬ気を回すな。それに貴殿に身を案じられる覚えは。いや、案じるとも。何せ、 聞きたいことが山ほどある。悪いが、もう少しここにいてもらう。いいな。そうか。元よりその腹積もりで私を。ならば仕方ないか。土御門康弘。それがこたびの騒動の要か。 土御門の名には聞き覚えがある。義の見届け役だったな。そうだ。平安の流星から遠く、衰えてはいるが、陰陽師の宗家、かの阿部家の末裔にあたる。まったく、呆れたな。まるで胴元が賭けをするかのごとし。胴元、うん、どういう意味だ、より。ずるい。
ということだ。奴は英月を編み上げた陰陽師だ。英月の儀の仕組みを誰より深く理解している。故に仕組みの穴をつくこともできよう。こたびのようにな。土御門らが寄るのは寛永寺。この江戸八百八町においても指折りの霊地だ。多くのサーバントを支配した術も寛永寺から放たれたものだろう。寛永寺は確か幕府の用地という話だったな。徳川将軍家の菩提寺だ。いかに土御門が名家であろうと、やすやすと根を張るとは。そうか、奴は幕府と組んだか。そも、この英月の儀は英月は万能の願望器であると土御門が老中に取り入ったことに端を発する。欲に目がくらんだ幕閣どもは英月の献上と引き換えに土御門に助力を訳した。後ろ盾を得た土御門は江戸に根ざす霊脈を用いて支度を整え、己自らが見届け役となり晴れて儀を執り行うに至ったというわけだ。なるほど、初めから幕府と土御門は年頃の仲か。 So this thing becomes clear that they were the main antagonists from the beginning. They planned this and they are executing this. Suchi Mikado and Shogunate are related by one goal, that is wish for Shogunate and that power for Suchi Mikado or his bloodline. तो आप लोगों को समझ में आ रहा है क्या चल रहा है यहाँ पे? सुचि मिकादो और शोगुनाते ये दोनों ने हाथ मिलाया। शोगुनाते को चाहिए था वो विश जो इस वैक्सिंग मून रिचुअल से लोगों को मिलता है। एक विश मिलता है अगर वैक्सिंग मून में आप जीत पाओ या फिर सफल हो पाओ। और सुचि मिकादो उससे जुड़ा था, उसको पावर चाहिए था, उसका ब्लड लाइन को पावर मिलाना था, इसीलिए। तो ये उन लोगों की मिली भगत है, ले लाइन यूज करके उन लोगों ने江戸が道です。いや、これはプランキアオア。市中に千の軍勢を配するまでには至らないが、幕臣、御家人や価値の数百を与えるほどにはな。土御門は連中を傀儡に仕立て上げ、本拠にいながらにして、義の監督を行っていた。そして、ストロングルメイヤーのことは、ファイトカネギリ。क्योंकि उसके पपेट्स मतलब वो हीरोइक स्पिरिट्स जिसको उसने उस स्पेल के अंदर बांध के रखा हुआ है या कंट्रोल करके रखा हुआ है। तो ये कोटो योरी सामुराई ताची वो आयात्ते इता नो वा यूई देवा नक तुची मिकादो तो ये कोटो का सो नर ना नांदा सो का वाताश वा टेकी हारासी गा सोरेता ना तोमोकाकु こたびの一件の裏にいるのは土御門家と断じていいだろう。土御門康弘、野心あふれる男だ。もとより公正さなど求めるべきではない。たとえ義の参加者ではないとしても、奴の立場なら英月をかすめ取ることもできよう。なるほど、策士か。おそらく単独では立ち回れまい。いずれかの陣営に組みしているかもしれん。वो ही कास्टर के बारे में बात कर रहा है लोरी अभी। एक जो मास्क पहन के रहता है ना, वो उसके बारे में बात कर रहा है कि कोई तो हेल्प करा ना पीछे से। वही तो असली कास्टर है। नारा। जी मैं कह दूँ उसका पार्ट नहीं है। क्या स्टार तो मिला था? ओम्योजी दोमो आयात्ते इता नो दारो। कामोशिए। अरु सुची मिकादो 自身がキャスターのマスターということもあり得るな。ये लोरी ने एक अच्छा चीज बताया कि मेरे को भी यही लग रहा है, कास्टर का जो मास्टर है वो सुचि मिकादो ही है,
इसलिए वो दोनों सीक्रेट मीटिंग करता है। अभी तक तो गेम में बताया नहीं है ऐसे कुछ, लेकिन कर तो रहा है वही। लोरी का एकदम गेस्ट एकदम सही। कोतोतोई वा शिमाई का नारा बा वाताशी वा कोरे दे मादा दा आतो हितोत्सु ताशिकामे दाई रान सान वा काया वो सरत्ता नो वा किसामा नो साशिमाने का その行いは忌むべきものだ。無縁なことの肌、もっと分かるように話せ。カヤは無事だった。今はそれでいい。イオリ、助かった。小説、知らぬことを多く得た。恩に切る。あ、いや。売りつけられた恩であれ、報いずに去っては我が真偽に戻るゆえ。それで貴殿はいかなる手を打つ？決まっている。寛永寺へ向かい土帝を倒す。無謀だな。貴殿の言う通り、奴は策士だ。たやすくかの地を踏めると思うな。大規模な術を行使する以上、おそらく強固な結界を施しているだろう。ならばまずは寺の周りを調べるとしよう。さて、カヤいるか？はーい。お話はもう終わり？俺たちは外に出る。カヤ、悪いが客人の看護を頼みたい。任せて。さ、小説さん、こっちで包帯変えましょうね。ま、待て、私はもう。問わずとも本気なのだろうな。無論だ。セーバー is not happy about it。おのが妹をさらおうとした相手かどうかは確かではないが、ユイとカヤを長屋に残すとは、いやはやだ。話してみて分かったこともある。小説がカヤをさらうとは考えにくい。ほうほう。 He's correct about that。 小説はあの場で口をつぐむこともできたし、配下を呼ぶこともできた。だがそうせず、俺たちは義理を通した。あれはきっと真の志士というものだ。カヤの献身を裏切らぬと。まったく。ああ、もうわかったわかった。話がまとまったならもう行くわ。せいぜい土帝の追手に注意なさい。彼らが浅草にたどり着くのはもう時間の問題よ。承知した。ドロテア殿もお気をつけて。ではどこから調べる？若旦那を訪ねよう。彼のことだ。こたびも術を逃れているだろう。पहले मैप देखूंगा, फाइट करूंगा, फिर जाऊंगा बॉस के पास। तो नजदीक में यही पड़ रहा। Oh!
しまえというあれだ。और एक पाइप दिख रहा था ना। I just defeated so many monsters in one stance. 相手が悪かったな。お見事、かたじけない。じゃあまたな。近頃あちこち物騒だよな。悲鳴を聞くたびに気がめいっちまう。まったくで、おちおち外を出歩きもしねえってんだ。ジュルリ、いらっしゃい。よく来たの。誰がリスタッフメーカーだ。あやにも買って。ごめん。あや。ごめん。
にも買ってやるとい。またいつでも来てくれ。もしね、なくたびはちょっと借りなきゃ、ざるはこれが。もっとこちら。さあ、37 rice balls、22 sesame rice balls、28 plum rice balls、49 miso rice balls。Real rice ball hai, maitake, pickled daikon, dried persimmon, silver pepper, honey, dried rice cake, aloo mochi, three polpetto, sogonar, boss candy. Let me see, bhai. Ship dab jata hai kabhi kabhi. Ship dabega to pao tak chala jata hai. Chalte hai hum log boss se milte hai. まさか操られたのか。綾賀店はやめておきたい。もう少しこの辺りを確かめて。行くぞヨリ。化け物、こっちへ来んな。証拠りもなく、トク片付けてくれるぞ。妙に想像しいと思えば雑種どもであったか。若旦那、やはり無事だったか。凡俗な魔術師の症状であえて踊ってやるほど俺は暇を持て余してはおらぬわ。それよりも貴様らがまだこんなところで油を売っていたとは。どういうことだ。先ほど貴様らの本拠へと向かう一団があった。あれは奇襲を狙う敵であろうな。ま、そういうことは早く言え。戻るぞカヤが危ない。もう戻ってきたか。由衣小説を渡せ宮本より。さすれば主は神田での愚行は問わぬそうだ。土帝の配下か。それではこちらが義理を書く。随分と見くびられたものだ。よかろう。ならば貴様らを撃って奪うまで。サーバント相手によく言った。刺客の覚悟受けたまわった。切るぞより。やむを得まい。ふう、揺るがぬ血のごとく。
終わりだ。燃え盛る炎のごとく受けてみろ。いつでもよい。呼べ。吹きすさぶ嵐のごとく。頼む。出番だな。我らが刃。引き立てる。空の刀だ。呼べ。来い。すぐに行く。そこだ。行きれまい。押し切る。鋭き水の流れの空の刀だ。そこだ。突き放つ。頼む。出番だな。我らが刃。行くぞ。突き立てる。逃げた。心配だ。兄ちゃん、兄上、セイバーさん、大丈夫ですか？通りの方が大騒ぎになってましたけど。何ということはない。もう怖がらずともよいぞ、カヤ。強いんですね、セイバーさん。ありがとうございます。これで小説さんも落ち着いて休んでくれるかな。任せきりで悪いな、カヤ。いいのいいの、どーんと任せといてよ。二人とも頑張ってね。土帝の倉庫、浅草。マスターの本拠に攻め込もうとは、まったく見届け役が聞いて呆れたもの。以後は防戦になるぞ。いつまた連中が攻め来るともわからない。私は口惜しくてたまらぬ。カヤにまた怖い思いをさせてしまった。セイバ、お前が気に病むことではないよ。どうやら力を貸す必要がありそうね。ドロテア殿、戻ってきたのか。ええ、そんなところよ。部下にこの辺りを守らせておくわ。あなたたちはどこにでも好きに繰り出しなさい。それは願ってもないが。気を許すなよ、ユリ。何か企みがあるのかもしれん。だったらとうにそれを果たしているわ。あなたたちが戻るまでどのくらい待ったと思う？待っていたのか。もう私にできることは限られているのよ。互いにやれることをやって得られる利を得ましょう。合理だな。わかった。ならばドロテア殿、長屋を頼む。イオリがそう言うなら。いずこへ行く？吉原だ。土帝の動き、太夫と師匠に伝えておきたい。しっかりと見張っておいて。はっ。私も私のやれることをやるわ。
たとえどんな幕が引かれようとも。Skill acquisition requirements have been met. Okay. Finally, I open up the stanza. Increase his attack. See what favors. Increase the power of Link Strike by 6%. Defense by 30. Mad by 50. But I need to open this to use this one, right? I can have 20 max. This needs 30. Let's see. This also needs 20. This guy.
っていけ。また来るがよい。よく来たな、雑種ども。王が新たな命を下そうと思っていたところにちょうどよく現れるとは、重木の鏡よな。新しい仕事か。実は近頃、我がバビロニアを貶めんとする不貞の輩がいるらしいのだ。売り値をふっかけるだの、店主の印象が最悪だのと言って回っているとか。無論バビロニアは良心経営であり、店主はこの通り完全無欠。嘘を吹聴するのは確かに良くない。それに印象とは。そんなもの誰であれどうとでも言える。随分と立ちの悪い輩がいる。嫉妬というやつよ。そやつは俺を妬んでいる。心当たりは？誰かの恨みを買った覚えなどは。王とは万人の恨みさえも背負うもの。いちいち一つ一つを気にかけてはいられんわ。故に真たる貴様らに命を与えるのだ。不心得者を探し出し罰せよ。雲をつかむような話ではあるが、若旦那の機嫌を損ねたくはない。やるだけやってみるとするか。Now you can see we have 3 degrees available. バビロニア？ああ、前に話題になってたよろずやね。法外な値をつけてる店だって噂を聞いたけど。デタラメなの？その話嘘だったのか。近所の連中にも広めちゃったよ。噂の出所は分からんな。俺も知り合いの知り合いからの話って聞いたし。その噂か。向こうの広場で触れ回ってる野郎がいるんだ。何か店に恨みでもあるんかね。あっさり見つかったな。近場で言いふらしていたようだからな。 The square he said. Okay.今のうちに事情を尋ねよう。Still finding this, so this thing just reappear, or yeah, this thing just reappear. I did not get any skill level lesson.बात हाँ प्लस किसी जीवन नहीं मिल रहा तो मिल गया तुम्हें मदर ऑफ ऑल गिल्टी हाँ सो दिस इज द गाय知っておるか。あのちりめんどん屋の売り物は皆
呪われておるのだ。買ってしもうたなら捨てた方がよい。持っておると化け物が寄ってくるぞ。貴様だな、嘘を言って歩く不心得者。何を企んでいる。今の話は事実な気もするが。言いがかりをつけんでくれ。企みなど何もないわ。バビロニアを貶める理由聞かせてもらうぞ。貴様ら、まさかあの店の回し者か。おい、みんな出会え出会え、こやつらをとっちめてやれ。やれやれだ。さあ、キリキリ白状しろ。まことに知らんのだ。拙者は銭で雇われただけで。許してくれ。雇い主は品川の飽きんだよ。バビロニアの評判を落とせと言われてな。品川か。ならば本人に確かめてみるとしよう。なあ、そうしてくれ。アキンドの見た目だが、メガネをかけ、常に黒い。よし、若旦那の店を貶めるアキンドを探そう。黒い羽織を着たメガネの商人だったな。あまり見ない格好だ。キレン、この辺りで商人を見なかったか。黒い羽織にメガネをかけた。その人知らねえわ。待て、あの様子間違いなく知っている。あと追おう。より逃げた奴を追わねばな。待て、より。てくるんだよ。君が逃げるからだ。そうだな、観念して話を聞かせてくれ。わかったよ。あんたらが言ってるやつは間違いなく品川で悪名高い仲買人だよ。やつは家や土地を転がしててな、手段を選ばず安く買い叩こうとするんだ。流言火付け、何でもありの極悪人だが、幕府お抱えの商人で誰も手が出せないのさ。なるほど、厄介な相手だな。貴殿が話したがらないのもわかる。それでその仲買人とやらはどこにいる。ああ、やつはどうした。後ろにいる。まったく、私のような善良な商人に対しひどいことを言う者がいるようですな。Look at this guy. あなたたちは浅草で邪魔をしたやからですか。まとめて牢屋敷にぶち込んでやりましょう。出向く手間は省けたな。やはり
価値の悪い輩ではあったな。なんと分かりやすく悪いのだ。まずは取り巻きを片付けるぞ。私に手を出してみなさい。大変なことになりますよ。どうなるのだ？それは浪人が退去してあなたたちを捕らえて。なんだ、また浪人退治か。殺めぬよう加減するのは面倒だというのに。まあそう言うな。ひときり助けてください。だったら悪事はやめておけ。九段のちりめん問屋の店主、俺たちよりよほど恐ろしい相手だぞ。それはそうかも。わかりました、誓います。二度と手を出しませんから。命だけは。これで噂も終わるといいな。ともあれ源を絶ったのだ。若旦那へ伝えに行くとしよう。I have another regression in というわけだ。Asakusa? かなり怯えていたので、二度とはすまい。そうか。生ぬるい仕置きではあるが、俺は貴様らに任せた。貴様らがそうすべきと判断したのならば、よく務めを果たした。おお、寛大だな。それは孫うことなく王の寛大だ。少しだけ見直したぞ、若旦那。だが、もしその男が罪を繰り返した時には、貴様らも咎めを受けるということである。そうならぬよう、せいぜい祈れ。ふははははは。ふははははは。随分熱く見つめてくるではないか、セイバー。何はともあれ。解決だな。Let's do the other digressions. 悪くない心地だ。大義であった。Schedule cluster and fee. Okay. What does? Ooh, one gives 15.Nice. So I can upgrade some of my when the specified battle recollection.7.
number of gems. I need 10, 11, then 10. There is another decoration here, right? Progressing the ritual will cause some regressions to disappear. Then how do I do this regression? This is like impossible. I want to do the degradation as well. どうした、アカヤ？小説の手当ては済んだのか？ううん、まだ。ちょっとお買い物行こうと思って。何か足りないものでもあったか？綺麗な手ぬぐいがもうないんだよ。この間いっぱい使っちゃったじゃない。ああ、そういえばアサシンの毒を受けた俺の治療であれだけ使って。ならば俺が買ってこよう。カヤはセイバーとルスも。ああ、一人で出歩けばまた危険な目に遭うかもしれない。だから心配ありがとう、セイバーさん。でも大丈夫ですよ。兄ちゃんもそんな顔しなくて平気。ギョッカヤ、大丈夫大丈夫。ヨリ頼んだ。小説は俺が。そちらも気をつけてくれ。行ってくる。あの妙に確信めいた言動、こちらを見通すような眼差し、君はどこまで。
手ぐいを買いにか。よろずやだな。あらあら、かやちゃんかい。ついさっき来て手ぬぐいを買っていったよ。次は確か雷門の方に用があるとかなんとか。雷門、とりあえず行ってみるか。住んだから隅田川で釣りをするって言ってたわよ。竿も持たずに釣り？それに川ならすれ違っているはず。I told you guys earlier that Kaya is somewhat powerful, but the game makers did not show you that, because no one can like fly past me. That is impossible. またよろずやか。からかわれているようだな。She can use that power like teleportation. いやそこのお姉さん、今なら団子が安いよ。お姉さん、うん、追えば逃げられるというならば待ち構えてみるまでだ。彼女も団子は好きだった。案外釣られてくれるかもしれない。いい食いっぷりだね。うん、なかなかうまいな。いおりの分も買っておこう。見つけた。逃がしはせぬ。 Why is she doing this? カイの類か。私の道行きを阻もうとは。塵も残さぬ。刮目せよ。 I don't have time. そは命、そは開闢の雫にして星をなす者。絶技ドトーン。
やっと。カヤは同じ手に付き合う彼女ではないだろう。よ、セイバー殿、あんたが一人とは珍しいな。おお、スケノシン、イオリは家で留守番をしているぞ。そいつは驚きだな。ほっとけば刀担いで丹田に出そうなもんだ。まあ今は長屋に客人を迎えていてな。客人？そういや噂になってたな。伊織さんが若い女剣士をまたぞろ連れ込んだとか。あんたとしちゃ思わしくないんじゃねえか。しっぽりやってたところに難敵だろう。I don't know. Sometimes I feel just by this talk that Sabre is a girl. And sometimes Sabre is shown as a male character. I don't know. 難敵も何も。私にかかれば敵ではないぞ。私が遅れを取るはずもなし。案ずるな、助の神。これが制裁の余裕ってやつか。ま、伊織さんより強いって話だったしな。当然、これまでも幾度となく伊織の前に現れた相手を打ち滅ぼし。打ち滅ぼしちゃまずいだろ。冗談もうまいときたか。そうだ、かやちゃんも出かけてるよな。最近は長屋にいるって話だったが、さっきそこの通りで見かけてな。どこへ行ったかわかるか。落ち合う予定だったのだ。大通りの方に向かってったが。大通りだな。助かったぞ、助之進。なあ、それじゃ二人と南敵さんによろしく。大通り、このまま追っても入れ違いか。ここもう隠す気はないのだな。懐かしい匂いがする。やはり君か。やっぱりお気づきでしたか。音立花姫、参りました。なんちゃって、我ながらびっくりだ。カヤ must be the last。久しぶり。元気そうだね。He healed Lori. ですね。And he was bitten by that assassin. あなたのことずっと見てましたよ。この子の中でね。And I think she is the girl that saved Lori way before in the past. 相変わらず。綺麗だ。Sever was a merciless killer. 綺麗で。He saved. かっこよくて。Sever. 私は、もしもまた会えたのならば、二度と戦には巻き込むまい。そう思った私の限界が縁を作ってしまったのか。こらー！私がここにいるっていうのにどこ見てるの。ほらしょぼくれてないで。何のために追いかけてきたの。あの時のこと考えてるんでしょ。優しいあなたのことだから気にするななんて言っても無理だろうけど、もっと前を向こうよね。だが、ああ、また暗い顔。せっかくだから笑おう。ほらにっこり。
には難しそうだね。でもね、これあれは私がやりたくてやったこと。また同じ場面になってもきっとやるから。私という乙女は命を捧げても構わないくらいあなたに恋したのです。だからあなたには自分を誇ってほしい。私が自分を捧げてでも助けたいと思ったの。たとえ二人別れても生きてほしいと願ったの。なのに開墾の檻に囚われてくよくよしてるなんて、そんなの全然らしくない。おい、セイバーさん、あれ、私なんで。大丈夫か。あ、いけない。早く小説さんを手当てしないと。帰りましょう、セイバーさん。カヤも戻ったことだし、そろそろ行くとしようか。I need to enter house. See if I can upgrade my workshop. やるか。It's too pricey, man. 58,000. I need doll talisman and enduring spiderling. But it's too pricey.Increase the speed of crafting gems. Don't need that. I will do this. And synergy some one. We'll do that later. First, I will do this. Get your hearts out.Head to Yoshiwara. First, let me do this. 丹念に手入れしよう。 Quality. The next video, we'll start with this digression and then go to Yoshiwara. So thank you guys for watching. Stay tuned for more and don't forget to subscribe. This is it for now. I'll be back with exciting videos with RDR and Fortnite, and the finals have already released in India. You can already play the game from the beta version that was released yesterday.The whole Asia region can play the game in playtest beta mode. Talking about the finals, I played it, I liked it. I think it's better than Fortnite, PUBG, CSGO, Valorant together, and Call of Duty 2 together. Better than these 5 FPS games, I think so.So bye guys.
See you soon. Have a great day.